デーナイトスモーカーズ。私が今日紹介するのはこのゼロから始める都市型資料採集生活という、表紙がこういう感じで、まあ、こちらの美容師もこういう感じであることから、まあ、分かると思うんですけど、これはいわゆる、まあ、ダンボールハウスと言われている非常に都市型の簡易住居でありまして、まあ要はあのホームレスの生活入門書みたいな感じなんですけど、この作者の面白いところは、なんか単にホームレスの生活をちょっと面白おかしくルポタージュするみたいな、そういうタイプの本ではなくて、まあ、この著者があの建築学科という建築家なんですけど、まあ、この人のもともとのなんかその建築家に入りたい動機が、まあ、子供の頃例えば学習机の下に自分の秘密基地を作ったり、あとはこの人学生になってからあのハイアパートとかそういう廃墟の貯水塔とかあると思うんですけど、その中にあのなんかちょっと生活道具意識を持ち込んでなんか1週間くらい暮らしたりみたいなことをしてて、まあ、要はその自分の身の丈に合ったそういうフィットしたなんか建築物を作りたいみたいなのが動機で、この人建築学科に入ったらしいんですけど、まあもちろん建築学科で教えてくるのは普通のちゃんとした家を建てる方法であって、そういうなんか自分一人だけ入るようなカプセル的なものとかダンボールハウスみたいなものは教えてくれないわけで、自分の理想の建築が建築学科にないっていうところから、こういろいろなんか街中歩いてて、あ、これだって思ったのがそのダンボールハウスだったらしくて、まあ古くから日本には起きて半畳寝て一畳という言葉がありますけど、まあ、それを体現しているのが要はホームレスのダンボール生活なんだってことで、ある種そういう都市型のソフィティケートされた、そういう洗練された生活がホームレス生活なんだっていうところから、まあ、この作者はあの入っていきます。まあ、実際にあのこの作者はあの、ね、公園とか道端に寝ているホームレスたちと積極的にコミュニケーションを取って仲良くなっていくわけなんですけど、まあ、結構いろんな人がいまして、まあ、普通に破産して、ね、ホームレスになっちゃった社長さんとか、あとはまあバブルとか弾けてリストラされて、まあ、ホームレスになったサラリーマンとか、まあ、要はお決まりのホームレスタイプの人から、別にお金に困ってるわけじゃないけどこう修行だからみたいな形で上の公園でずっとなんか木を見つめてる人とか、あとはまあ本当にもう仙人化してしまって、あの一日中小鳥の声を聞いてて虫のざわめきを聞いたり、ただもう木の年輪を見てるだけで一日中楽しく過ごせるんだっていう、なんかちょっともう悟りを開いたインドの仙人みたいな人とかもいたりして、そういう非常になんかある種人間味だから生活をむしろホームレスたちはしてるんじゃないかみたいなところから、まあホームレスの具体的な生活をこう入っていって、まあ台東区ではあの毎日炊き出しがされてるから、とりあえずホームレスになっても台東区に行けばまずは食うに困らないとか、あとはまあ簡易宿泊所みたいなホームレス向けのところがあるから、そういうところでまあシャワーも浴びれるし、ね、最悪公園で夏場とかだったら行水もできるしみたいな、ね、そういう、 こう実践的な知識とかもいろいろ披露されて、まあ、あとは空き缶拾いですとか、まあ、もっと家電のやつを技術があったら回収してきて修理して売ったりとか、ね、それこそゴミ箱に入ってるジャンプとかを回収して、こう泥棒市みたいなのがやっぱなんかそういう界隈にはあるらしくて、それ拾ってきたものを売ることで生計を立てたり、あとはホームレス仲間のまかない風になることで、ホームレス仲間にご飯を作ることで生活をしていくみたいな、ある種職業体験みたいなホームレス世界の中で作られていって、でホームレスからホームレスにこうそういう生活の知恵みたいなのが交渉伝承されているところに、ある種狩猟採集民族的なそういう文化が成立してるんだっていうところから、まあ著者はこの都市型狩猟採集生活っていうタイトルをつけたそうです。まあしかしこの本の結構面白いところは、まあやっぱりただあのホームレスを紹介してるだけじゃなくて、そういう自分にフィットした生活っていう意味のホームレス生活を見るっていう観点から、まあその段ボールハウスは壊れてもすぐ段ボール拾ってくれ、まずは作れるし、まあ雨とかで流されてもまた移動できるっていうところで、その原点をこの著者はあの豊穣期の鴨の町名とか、あるいはあのアメリカですと森の生活のソローとかに求めて、そういうある種柔軟で流動的な生活っていうのの現代の体現者としてホームレスを紹介するっていう形が、まあこの本のある種思想性になっているのかなっていうふうに思います。まあ、ちなみに私はこれを3回くらい愛読してるんですけど、なぜかというと大学院の時に将来の不安からもしホームレスになっても生きていけるようにこれを熟読しておけばいつか役に立つだろうと思ってこれを非常に熟読して、私は
大体これあの特に読まなくても空で内容をこれ書けるくらい分かってるんですけど、まあ今のところ役に立つことはないですけど、まあ何があるか分からないですけど、将来老後に役に立つかもしれないので、皆さんぜひこれを一冊備えておくといいと思います。はい、ありがとうございます。じゃあ何か質問のある方、はい、どうぞ。その本は、何て言うんでしょう、そういう建築のものがメインなんですか、それともそのそういうホームレスの方のなんか昔のなんか英雄伝というか、そういうものがメインで語られているんですか。まあ、基本的にはそのホームレスになったらどうやって暮らしていくかっていうと、あとは段ボールハウスがまあいろいろ結び目とかをどうしたりとか、あとはまあ竹とかそこら辺の廃材を取ってきてもうちょっと拡張的にどう作るかみたいな、まあ、ある種段ボールハウス建築法みたいな安直も結構載ってたりします。それがなんかオムニバスみたいになんか一生目にこの人物語みたいなのがあるってことですか。まあ物語っていう感じじゃなくて、まあ確かにオムニバスでいろんなホームレスのエピソードが出てくるんですけど、基本的にはやっぱり生活法とかそういう段ボールの作り方から著者が目指すこう理想のある種建築とか生活スタイルを紹介するっていう形になってますね。また質問がある方。はい、はい、今ホームレスって駆逐されつつあると思うんですけど、その行政とかのやり取りとかっていうのは入ってるんですか。まあなんか追い出されたりするみたいな話はちょいちょい上野公園とかの書いたんですけど、まあ、これ出されたの2010年なんで、まあ、まだ結構最近の話なんで結構有効な部分が多いかなっていうのは、ただまあ追い出されたらやっぱり、あとは河川とかだと、まあ、河川法的にダメだけど適用された例はほとんどないから河川が安全とか、追い出されても行く先がちゃんとあるのが都市のいいところだっていう話をしてます。じゃあ私から、はい、その本は狩猟採集法って書いてあるんですけど、あの狩猟に関して書いてあるんですけど、いわゆる小動物を取ったりとかっていう、まあ、そこまでガチガチな狩猟はないですけど、まあどちらかというと多分採集がメインなんでしょうけど、やっぱ空き缶よりとか、あとはまああのお弁当屋さんとかからお弁当をもらうとか、ね、あの掃除をする代わりにお弁当もらうとか、そういう感謝の心が大事なんだみたいな、よく分かんないことも書いてあります。はい、では発表ありがとうございました。